高すぎる相続税、マルチウィンドウのアプリ使ってスマホを2分割して、上がシンプルノートというアプリで記事まとめて、下がメタのライブ配信で今やってます。高すぎる相続税、所得税、住民税には対策が必要。役所が絶対教えてくれない税金を減らす方法、ここまで見てきたとおり、私たちは尋常ではない税や社会保険料の負担に苦しんでいる。そんな中で、生活を守るためには、支払う必要のない税金は支払わずに済ませる姿勢が大切だ。役所が自ら進んで利用できる手法を教えてくれることはない。必要なのは自衛である。大きな節税が期待できるのはやはり相続税よ。贈与税だ。今年のうちに駆け込みで利用しておきたい制度がある。前室の税理士山本氏が解説する。まず相続税の節税でオーソドックスなのは還暦贈与です。年間110万円分の贈与税の基礎控除非課税枠を利用して生前に贈与をしておき、将来発生する相続税負担を軽減する手法です。親が存命中に資産を少しずつ子供や孫に贈与することによって相続税を回避すると、イメージすると分かりやすいです。歴年贈与には生前贈与加算というルールが付随している。非相続人が亡くなった人の死亡前3年以内に贈与した財産については、相続財産に加えあれ相続税の計算の対象になるというものです。実は来年1月1日以降の贈与から、この期間が死亡前7年以内に延長されてしまう。今のうちに贈与しておいた方がいざという時に節税になります。さらに相続税、贈与税に関してはもう一つ、今年12月31日で終わってしまう制度がある。それが、住宅取得等者資金に関わる贈与税の非課税措置である。堅苦しい名称だが、要するに住宅を取得するという目的を持った子供や孫、直系親族に贈与する場合に贈与税の非課税枠が設定されるというものだ。普通の住宅なら500万円基準を満たした質の高い住宅であれば1000万円までが非課税となる。将来的に子供や孫に資産を残す予定があり、彼らが今住宅を取得することを検討しているのならば、今年中に贈与をすると大きな節税が期待できる。続いて、制度利用の期限が差し迫っているものではないが、相続税を節税するにあたって便利なのが一時払い終身保険の活用である。一時払い終身保険とは、節税時に一括でお金を支払い、死亡時に保険金を受け取るタイプの保険である。